今回ご紹介するのはフェラーリ812スーパーファストです。その象徴的なボディカラーはロッソコルサで、情熱的な輝きが人々の視線を引きつけます。内装には落ち着きのあるネロが採用されており、洗練された大人の空間を作り出します。車内には JBL サウンドシステムが搭載され、移動時間を特別な音楽体験へと昇華させるでしょう。足元を飾るのは20インチマットグリジオコルサ単造ホイール。その力強くも洗練されたデザインが全体の印象を引き締めます。さらにフロントサスペンションリフターを搭載しているため、日常のさまざまな路面状況においても安心感を提供します。この812スーパーファストは卓越した性能と上質な空間が融合した心躍る一台です。